ここで全校一の喧嘩番長ナム・スンシクが全校1位のウィギョムの元へやってきて髪をつかみながら나랑같이놀자너마음에든다しかしウィギョムはナム・スンシクが気に入りませんでした。 같이 노는 게 뭔데? 쟤네 봐. 내 말 한마디에 들어오지도 못하고. 너도 저렇게 찌그러져서 지내고 싶은 건 아니잖아. 꺼져. 自分にここまで強く出る人間は初めてだったせいか、スンシクはなぜか胸をときめかせます。そしてコーラを差し出し、 왜 안 마셔? 마셔라. こうして屈辱的な仕打ちを与えた後、 가자. もう一つ 분리수거 좀 부탁해. 또 보자. 数学が得意なウィギョムはどれだけ計算してもこれは我慢してはいけない答えだと判断し、3年のトップナム・スンシクを訪ねていきます。 고맙다. 싸움 걸어줘서. それに 나는 진짜 걱정했잖아. 네가 나한테 싸움 안 걸까봐. しかしこのトップは狂い方まで本物のトップでした。 나가자. 一体何が起きたのでしょうか。数日前、 거기서의 경쟁이 힘들었거나 한 건 아니었습니다. 의겸이는 항상 탑만 달리는 아이였거든요. 국제과학올림피아드에서 금메달도 수상했고. 実はウィギョムは全校どころか全国トップクラスの天才生徒、しかも裕福な家庭に生まれたいわゆる金のスプーンでした。ところがなぜか名門校を離れ問題児だらけの学校へ転校してくることになります。 학교생활 잘 도와주고. 근데 서몽고 전교일증이 왜 왔대요? 우리 학교에. 態度が軽いところを見ると、こいつが学級委員の確率は、いやクラスの不良である確率。 난 수업 시간에 졸지 말고. チェ・ホンイル、クラスの不良で虚勢担当。 풀어주 새끼. 아니, 냅둬 이 새끼야. 괜히 전교일등 건들지 말고. しかし全校1位のウィギョムには将来の夢がありませんでした。 7번 문제를 봐보자. ただロボットのように一切の誤差もなく、 오늘 몇 페이지야? 医者になれという父の過酷な計画のもと、 김의겸 彼は毎日同じルーティンを繰り返して生きていました。 집중 안 해? 다시. こうした抑圧の症状なのでしょうか。ウィギョムは毎晩、翌日 장래 희망을 아직 안 썼네. 父が本人に聞きもせず書き込んだ将来の夢にまた怒りと不安が押し寄せてきます。その時でした。ウィギョムの爆発ボタンである兄の遺品ウォークマンと、 아, 왜 이렇게 싫어? 어제 야동 봤지? 아니야? それを同時に触ってしまった不良チェ・ホンイル。これは父に向かって叫んだものだったのかもしれません。ともかくウィギョムは我を失い、 저 나한테 한 거니? 切れた代償を払うことになります。この時まで一度も拳を振るったことのなかったウィギョムは不良のチェ・ホンイルにこっぴどくやられてしまいます。 그러니까 어디라고 소리를 지르? 야, 너 나한테 찍혔어, 새끼야. この日以来ホンイルはウィギョムを荷物持ちにしようとします。 내가 빵 갖다 놓랬잖아. 까먹었어. ところがその時でした。 뭐야? 왜 플레이? 兄の遺品に手を出された瞬間、少しずつアドレナリンが湧き上がり始め、 야, 치홍일. 뭐냐? 나한텐 중요한 물건이니까. 返すつもりならそもそも持っていかないはずですが、 싫은데? 오늘부터 내 거야, 이거. それでもウィギョムはもう一度 돌려주라. 丁寧にお願いしました。 부탁할게. キム・ウィギョム。するとホンイルは、不良というものは他人が大切にするものほど奪ったり壊したりしたがるものです。 내가 중요한 거라고 했지. 어쩌라고. そこはウィギョムの急発進ボタンでした。 범생이 새끼야. ところがこの優等生に 괜찮냐? 어이가 없네. 내가 오늘 다 묻어봐. 思ったより重い拳に驚くホンイル。喧嘩など一度もしたことのなかった優等生ウィギョムはホンイルの殴り方をスキャンし、そのまま自分のものにしてしまいました。さらに相手の弱点を見抜いた途端、そこを何度も何度も叩く執念深さと鋭さまで見せます。間違いなく才能がありました。 저 미친 새끼. 1대1인데 끼어들면 안 되지. 너 뭐야, 이 새끼야. 나 심판. 結局
ウィギョムは不良チェ・ホンイルを倒してしまいます。 왜 함부로 가져가고 난리야. このまま喧嘩が終わるかと思われたその時、ナイス。そしてこの日、つま先から前頭葉まで何か得体の知れないものが体の中で暴れ回り、暴力の中で解放感を覚えます。 형, そして彼がこのウォークマンとヘッドホンに執着する理由、一人で去ってしまった兄が、 심장으로 느껴봐. しかしそんな心臓のようなウォークマンを 여보세요? 카세트가 없어졌니? 야, 최영일, 니 어디냐? 너 어디냐고! 完全に切れたウィギョムはホンイルをブチの飯に行きます。 야, 여기 김우겸! 同じクラスの友人カン・ユンギが 뛰지 마. 너 힘 빠지면 개 털려. 이걸 건드리면 완전히 돌아버린다는 거지. 눈깔이 완전히 마탱이 가버린다니까. ホンイルは自分の力では無理だと悟り、1年のトップキム・スンジュンを連れてきました。 맞네. 강윤기. 하이. 아, 저 씨발 새끼 좀. 내 워크맨 돌려줘. するとスンジュンは条件を出します。 줄게. 나랑 한 판에서 이기면 간단하지. 가방 벗어. 싸우기 싫다고 했지. 오늘 내 기분이 아주 더러워. 니 때문에. かつてボクシングの有望株だったスンジュン。しかし殴られるほどに湧き上がるドーパミン。 완전히 죽었다 주세요. 이제 할 마음이 생겼어? 처음부터 너네가 먼저 시비 걸었고 내 워크맨을 가져간 건 니들이다! 生まれ持った力、動体視力、そして度胸はありました。しかし元ボクサーであるスンジュンの技術とタイミングは 내가 무슨 잘못을 했다고! ホンイルの時とは次元が違いました。 네가 무슨 잘못했냐고? リバーショットまで、これはどうにもならない。 우리가 때리면 맞아 이 범생이 새끼야. その時ウィギョムはスンジュンのボクシング技術を一つずつコピーします。今度は有効打ゼロ。 다들 올려? スンジュンの攻撃を防いだのです。ところが血を見るとウィギョムの内側でも何かが一気に湧き上がり、 괜찮은 있네. 다시 해봐. 느린가? ウィギョムは数学の問題を解くようにスンジュンの弱点を一つずつ計算し始めます。そしてこういうものが面白かったのです。 타이밍이다. ついに一発を叩き込みました。 너 나 지금 맞춘 거야? プライドを傷つけられたスンジュンはとっておきのコンビネーションを繰り出します。 싸움이 시작되잖아? 펀치거리에 서면 너 박살난다. 무조건 붙어. 그리고 같이 뒹굴어. ユンギの助言通り一度試してみます。しかし距離を取るには実力差が大きすぎ、打たれ強さで耐えながらタイミングをつかむしかありませんでした。ひるみも倒れもしないウィギョムを見てスンジュンは興奮します。ならば今度はグラップリングで 아이씨 그렇게 구분한 게 아닌데 미친 새끼. 너가 치우게 되게 만들어준다고! 야! 이말! 진짜 나쁜 새끼들이다. ここからはメンタル勝負です。相手が弱点を見せたならそこだけを何度も叩き続ける。そしてあらかじめコピーしていたスンジュンの技をスンジュン本人にそのまま返します。もはや完全に理性を失ったウィギョム。それを見ていたクラスの不良チェ・ホンイルは凍りつき、 김우겸 승. 나 왜? そしてウィギョムはゆっくりとホンイルの元へ歩いていきます。 내놔. 범생인 줄 알았는데 이거 완전 또라이네. 역시 싸움 실력은 재능이야. 역시. ここまで来ると 너 왜 그래 나한테? ユンギの正体が気になってきます。 너의 재능을 한눈에 알아본 유일한 사람? 一方2年の不良先輩たちに連れて行かれたスンジュンとホンイル、そして 1학년 짱이라는 놈이 어떻게 이름도 없는 새끼한테 깨지고 와? 어? 야 표정 안 풀어? 싸움이 무슨 시합이야? 포인트 많이 따면 이겨? 100대 쳐맞아도 벽돌로 대가리 한번 까면 이기는 게 싸움이야 이 새끼야. そして何があってもウィギョムを潰してこいと命じます。
しばらくして毒を抱えたスンジュンはウィギョムを狙い、最も卑劣な方法で背後から襲います。본인 말면 걱정하셔. 뭔 소리야 지금 걱정하는 게 중요해. 하지 말라면 하지 마. ウィギョムにとって一番怖い存在はどんな不良よりも父親でした。そして思い出される兄の最後の姿。 정신 좀 들어? 괜찮아? ウィギョムが目を開けて最初に心配したのは、 어디 가는데 너? 학원? 미친 새끼가. 야! その時でした。知らせを聞いて駆けつけたウィギョムの両親。 괜찮아? 또 떼지면 안 돼요? 息子の頭が割れているというのに冷静に大丈夫かではなく、 어떻게 된 거냐? 계단에서 미끄러졌습니다. するとウィギョムの父は、 넌 학교에서 몇 등 하니? 네, 母は気まずそうに背を向け、 공부 잘 못합니다. そしてさらに息苦しく締め付けてくる父の奇妙な言葉。 넌 다치면 안 돼. 아파서도 안 되고. 죄송합니다. 実は不安障害を抱えていたのはウィギョムだけではありませんでした。母もまたウィギョムの兄を先に失い、辛い時間を過ごしていたのです。そして別の病室で一人の友人を見つめているユンギ。 딱 너 같은 놈 만났다. 何か秘密がありそうです。翌日登校中に立ち止まり空を見上げるウィギョム。まさか飛びたいのでしょうか。なぜか本当にそうできそうな気がしてきます。 학교는 왜 아니야? 어제 네가 치사하게 나온 건 문제 삼지 않을게. 근데 제발 여기서 끝내주라. 너도 자존심 있다면. しかしもうこれは彼らだけの問題ではありませんでした。 네가 김희겸이냐? 핸드폰 빼, 이 새끼야. 저 선배님들, 아 역시 이러시면 전 담임한테 이럴 수밖에 없습니다. 뭐 너희 대변이냐? 조력자입니다, 형님. ユンギの生意気な態度に腹を立てた2年のトップジヒョクは、 니네 둘 다 점심시간 종치면 옥상으로 올라와라. 알겠냐? ちょっと待て。 야, 勉強に集中するため我慢しようとしたウィギョム。2年のトップジヒョクはウィギョムに謝れと言い、 다시는 깝치지 않고 앞으로 네가 하라는 대로 다 할게. 다시는 깝치지 않고 네가 하라는 대로 다 할게. しかし謝っただけで終わらせるジヒョクではありませんでした。 이놈을 매우 쳐라. ですがもううんざりしたのでしょうか。スンジュンはこれ以上やりたくありませんでした。 매우 치라고. スンジュンはできないと言って背を向けます。 개새끼가. すると地方で怪我をした客から始め死ぬほど殴られ続けます。ところがその時、 야 강윤기! 어? 몇 명이냐? 뭐가? 내가 이 새끼 보내면 내 앞에 몇 명 남냐고! ウィギョムはもう我慢しないことにしました。 두 명. このうんざりする不良の群れを、 두 명만 더 보내면 싸울 일 없다 이 말이지!彼はこの不良たちを一掃することを決意します。 신새끼가 진짜. ところが2年のトップジヒョクは武田がないと思ったより弱いのです。スンジュンから受けた技をそのままジヒョクへ。その時ジヒョクがシェカタを手に取ります。戦闘力が上がりました。チェ・ジヒョク2年のトップ剣道、そして卑劣さ、そしてウィギョムの首を狙い、 족보없는 새끼가 너무나 됐어. ところがその時でした。スンジュンがウィギョムを助けます。 내가 한 짓은 이걸로 퉁치자. そしてウィギョムがダメージを回復できるよう時間まで稼いでくれます。これでウィギョムは再び立ち上がり、ジヒョクとの勝負が再開されます。 막대기 좀 그만 휘둘러라! 김승철 콤비네이션 보고 싶다고? 내가 대신 보여줄게. そして最後の一発。転校して数日で全校1位のキム・ウィギョムは2年運までも一気に片付け、威圧感までしっかり見せつけます。 나는 너 같은 선물 본 적 없어 이 새끼야.
そしてまたつま先から前頭葉まで感じる開放感。その開放感と同じようにウィギョムの飛行機も少し大きくなりました。 남은 2명은 누구야? 4학년들이야. 남승식, 허성욱. 一方スンジュンは 앞으로 나 찾지 마. 이제 이러면 지겨워. うんざりしていた不良生活を終える決心をします。しばらくして2年の磁力との戦いで脚を痛めたウィギョムを誰かが助けてくれます。 괜찮아? 양호실 가자. 데려다 줄게. 아니야. 大丈夫だと断っても教室まで支えてくれるこの友人は一体誰なのでしょう。 고맙다. 잠깐 스톱! 나 돈 좀 꺼주라. 착한 일 했더니 목이 마른데 음료수 살 돈이 없네. 보다시피 신발도 못 사는 거지라서. ウィギョムは1万ウォンを取り出して渡します。 오, 땡큐. 다음에 또 보자 친구. 数時間前、 중요하게 드릴 말씀이 있어서. この気持ち悪くて妙な男こそナムスンシク、学校のトップ、柔術、そして妙な男。塾で試験を受けているウィギョム。ところが戦った瞬間の記憶が体の細胞を一つ一つ再び目覚めさせるようで集中できませんでした。 네. 너는 상급반에서 온 애가 어떻게 중급반에서 탑을 못 먹냐? しばらくして塾の前でウィギョムを待っていたナムスンシクとその仲間たち。 어이 친구. 달인 다 나왔냐? ウィギョムはようやくこの男が 남승식, 허성욱. 네가 그 2명 중에 한 명이냐? 너가 우리 애들 한 명씩 정리하고 다닌다며. 왜 그러는지 이유나 들어보자. 여기서 할까? 普通自分が誰かのところへ行けば相手は震え上がるか逃げ出すものだったので、こんなウィギョムの態度は本当に。 너 나랑 싸우면 오늘 집에 걸어서 못 들어가. ところがその時 김호겸, 늦었다. 빨리 타. 世界最強の不良父親でした。翌日予想通りウィギョムのクラスを訪ねてきたナムスンシク。こうして冒頭の場面につながるのです。ところが来るなり殴るのかと思いきや彼は顔中しようとします。 나랑 같이 놀자. 너 마음에 든다. 그럼 안 싸워도 되잖아. 힘 있으면 자유로울 수 있고 지배할 수 있다. 다들 네가 원하는 대로 움직일 거야. 거창하게 말하는데 양아치잖아. うわ、こういう奴らが一番嫌う言葉です。 뭐가 안 마르냐? 꺼져. こうして屈辱的な仕打ちを与えた後、 또 보자. 잘 참았어. 数日後ウィギョムの祖父の誕生日。 오빠도 의사 됐으면 너랑 나 진짜 참법했을 거야. だから父はウィギョムをどうしても医者にしたかったのでしょう。自分が医者になれずに味わった差別、劣等感、そして怒りを。 오빠는 한진병원이랑 계약했다면서? 아, 아버지가 다리를 놔주셔가지고. ウィギョムを通してでも乗り越えたかったのでしょうか。 내 전화 한 통이면 네 애비 회사 납품 경로가 다 막힌단다. 그걸 뭐라고 부르는지 아니? 갑질? 갑질이요. 내가 갑이다. 네 아빠는 그걸 잘 이해하지 못했지. ウィギョムの父の上にはさらに恐ろしい祖父がいたのです。 서문고로 다시 돌아가라. 네? 내 서문고 이사한테 전화 한 통만 하면 된다. 저 거기 다시 가면 죽을 것 같아요. 네 애비가 너까지 망치는구나. ストレスと圧迫を受けるたび、今では本能のように湧き上がる喧嘩のドーパミン。 아직 안 뜬다니까? 너 다 안 났잖아. もう後戻りはできません。決戦の時間です。そして3年のトップナムスンシクを訪ねていきます。 고맙다. 싸움 걸어줘서. 나는 진짜 걱정했잖아. 네가 나한테 싸움 안 걸까봐. しかしこのトップは狂い方まで本物のトップでした。 나가자. 너 받은 건 그대로 돌려주는 스타일이구나. 와 씨, 너 장난 아니다. 마지막으로 물을게. 나랑 같이 놀래? 아니면 그냥 여기서 뒤질래? 대답은? 빨리 끝내고 가자. 공부 좀 하게. 오케이, 가자.スンジュンの技でタイミングをつかもうとしますが、全国レベルの柔術経験者にはそう簡単には通じません。その時スンシクの足をつかみ力でテイクダウン。しかしフックから抜け出したスンシクは
ウィギョムの背中に乗ってバックマウントを取り、リアネイキッドチョークを仕掛けます。まさに達人です。そしてウィギョムは気が暴走したような状態に陥ります。そうです。内なる力を使いすぎたのです。ならば今度はユンギです。 어때? 김희겸 버리고 나랑 같이 놀래? 寸縮のこの言葉は後に明かされるユンギの物語への大きな伏線になります。 제가 겁쟁이긴 한데요. ユンギはただの弱いやつではありませんでした。 또 쪽팔린 건 되게 싫어해가지고요. 그럼 준비됐나? ところがその時ウィギョムが再び 살아왔네? 한 번만 더 복주라면 그땐 진짜 죽는다. 난 좀 기다려야겠다. ナムスンシクは再び柔術の技でマウントポジションを取り、フックで圧をかけます。ところがその時ナムスンシクの技をそのまま吸収したウィギョムがまさにユンギでした。 넌 뭐야 이씨. 의겸아, 이 학교에 2명 남았다 있지. 그 중에 1명 내가 지금 정리한다. 우리 구경하고 도와자. こうして戦いはカンユンギとホソンウクナンバー2の対決へ移ります。ところがカンユンギの実力は普通ではありませんでした。さあ最後の一発。 한수비. 아, 이 귀여운 새끼들. 팔 한쪽 다리 한쪽씩 부러져 봐야 정신을 차리지. そして再び始まる第2ラウンド、いや第3ラウンドでしょうか。 좀만 기다려. ウィギョムも防御を観察していました。これはなんだ。カラー&スリーブグリップでウィギョムの動きを封じ、そのままサブミッションの腕ひしぎ十字固めに入ります。 네가 원해서 시작한 거니까 원망하지 마라. ところがその時ウィギョムはナムスンシクにやられた技を吸収し、そのまま抜け出してしまいます。もう少しで空まで飛べそうです。 팬서비스. これでこの学校を統一したトップはキム・ウィギョムです。 니들 경고하는데 앞으로 이 학교에서 양아치 짓 안 하는 게 좋을 거야. あれ、今度は飛行機がさらに大きくなったように見えませんか。 야! 연성고 우리가 다 접수해! 야, 이제 양아치 새끼들 깝죽대는 걸 안 봐도 되겠다. 다시 공부에 집중할 수 있게 됐잖아. しかし終わったと思うとどこか物足りないのでしょうか。ウィギョムの表情が、今ではウィギョムはいつでもどこでも喧嘩のことばかり考えるようになります。問題は試験中でさえそうなってしまうこと。 무슨 생각을 그렇게 하니? 집중 못해? 죄송합니다. 이딴 식으로 할 거면은 하지마, 나가. 네. するとウィギョムは嬉しそうに出ていきます。 선생님이 먼저 나가라고 했어요. 그렇다고 임마 얘하고 그냥 나왔다고. 최근에 성적도 좀 올랐으니까 혼자 해도 될 것 같아서 그랬죠. 분위기가 좀 쎄한데? 어? 뭔 일이야? しばらくしてウィギョムはユンギと会い、 세상엔 나쁜 놈들이 너무 많더라고. ユンギは一本の動画を見せます。 아이, 찍지 말라니까, 새끼야. 알았어, 임마. 야, 이 새끼 양말 좀 뱉어봐. 이거 한번 보게. これは相当な凶悪犯罪ではないでしょうか。まさに悪魔の最終形です。キム・ナムヒョプは金持ちの家の子で、勉強のストレスを解消するため弱い子を選んでサディスティックにいじめる。 아주 개새끼라고. 근데 지네 아빠가 다 덮어. 의대 교수인데 파워가 졸라 좋나 봐. 그래서 어쩌자는 건데. そこでユンギはこのクズ不良たちを捕まえようと提案します。その時 뭐하냐? 아빠 시키는 거 말고 네가 하고 싶은 걸 해야지. 너 미쳤냐? 너 나도 치겠다. 죽고 싶냐? 미안하다. その夜ウィギョムは父に連れられて医大同門の集まりに出席します。 센터장님 오랜만에 뵙겠습니다. 네. 여전히 아름다우십니다. 교수님 오랜만에 뵙겠습니다. 네. 의겸 학생 열심히 해서 우리 학교 꼭 들어와요. 네. 여기 우리 아들. ところがこの男はさっきユンギが見せた動画の加害者でした。
AI 공모전 수상한 거. 그 장애 학생들 위한 앱이라고요. 제가 다리를 한번 다쳤는데 학교에 휠체어를 위한 시설이 너무 없다는 걸 깨닫게 됐거든요. 그래서 만들게 되었습니다. 오승범은 어떻게 됐습니까? 선배님이 연루된 그 학폭 사건이요. 아직도 그 지긋지긋한 루머가. 영상도 같이 있던데요. 장애인을 위한 어플을 만든 사람이 누군가를 불구로 만들었다는 게 진짜 끔찍합니다. 김혜겸! 위겸은 윤기を訪ねていきます。 가자. 빛나면 잡으러 가자. ここはナムヒョプが悪さをしている場所。 요즘 이 딥에 힘이 안 실린단 말이야. 人間サンドバッグを作ってムエタイの練習をする最低男キム・ナムヒョプ。 여기 서문고 김남혁씨 계십니까? 果たして弱者を助け悪い奴らを懲らしめる。 니들 뭐냐? そうなら自己紹介です。 We are high school superheroes. 레고. 掃除を始めます。ナムヒョプの主な武器はムエタイ。ウィギョムのボクシングの構えではタイミングをつかむのが難しい状況でした。これで距離をつかみ、スンジュンから吸収したロマチェンコ兄貴も泣くほどのコンビネーション。 왜? 맞아보니까 아파? ところが順調に戦っていたウィギョムが結局シュシュモーに捕まり膝蹴りを食らい、また食らいます。これは本当にハマるとあり地獄です。 やはり韓国のタスクマスターカカシゾロ、他に何がありましたっけ。技を吸収するキャラです。ナムヒョプのムエタイの首相撲を吸収するウィギョム。あれ、これは寸縮の技。ここで選手交代。 아프냐? 잠깐 쉬어라. 이치도 返してやり。 うわ、これはユンギの蹴り。 팬서비스다. 남효봐. しばらくしてユンギはナムヒョプに謝罪させます。 손 치워, 이씨. 미안하다. 용서해줘. 이제 너 절대로 못 괴롭혀. 왠 줄 알아? 내 파트너가 찍고 있는 이 동영상 싹 다 뿌려버릴 거니까. そしてユンギは殴られた分だけ同じように殴り返せと言います。 나이스! この友人は心が複雑でしょうね。 이제 앞으로는 당당하게 맞서는 거야. 어? 이런 놈들 무서워하지 말고. 진짜 아유 진짜 이 나쁜 놈들. 一方、ユンギはまた友人が眠る病院に来ていました。 내가 어제 이 새끼 무릎 꿇렸어. 나머지 새끼들도 내가 싹 다 무릎 꿇릴 거야. カン・ユンギには実はナムヒョプとの悪縁がありました。翌日、 지혁이 형이 너 잡아오래. 不良ごっこをやめたスンジュンを先輩たちは狙っていました。 다시 복싱 시작했어. その時、ウィギョムとユンギはスンジュンをいじめるなと言い、 최지혁한테 전해. 앞으로 누구든 승준이 건들지 말라고. 本イルは笑いながら強がってみせますが、実は少しビビっていて、 야, 나는 네가 복싱 다시 한다니까 좋다. 너 그거 아냐? ウィギョムに忠告します。 최지혁 남승 시기도 처음부터 그렇게 유치한 놈들 아니었어. 지들 주먹이 세다는 걸 알고부터 유치해지는 거지. 지금 네가 딱 그래. ウィギョムの件で心を入れ替えたスンジュンは 뭐하냐 너. 本当に胸に刺さる一言を投げかけます。 걱정되죠. 同じ頃、職員室。 여기가 마지막 기회인 거 알지? 今日、ヨンソン高校には 알고 있습니다. とんでもない生徒が転校してきました。 근데 저 자리 남순식 자리인데. その時、ナムスンシクが現れます。 너 뭐냐? この男の名前はイ・ゴルジェ。伝説の学校、ムミョン高校から転校してきたのです。 미안. 빈자리인 줄 알고. スンシクはゴルジェを挑発します。 너도 뭐 한가닥 한다는 거냐? ナムスンシクは明らかに押されていました。その時、 이걸째! 너 임마 전학 첫날부터 싸움질이야? しばらくして腹が立って仕方ないナムスンシクは卑劣な作戦を立てます。 야 홍일아. 예. 3학년에 전학생이 왔는데 남승식 눕히면 그 다음에 김익겸 바로 너겠지. 어디로 가면 돼? ナムスンシクは本イルを使ってウィギョムを刺激し、イ・ゴルジェとぶつけて2人ともダメージを負わせようという浅ましい魂胆でした。 뭔가 오해가 있는 것 같다.
그럼 오자마자 남순식이랑 싸운 건 뭔데? 덤비길래 막았을 뿐이야. 그럼 나도 막아봐. 멈춰. 야, 네가 싸울 상대가 아니야. 말했지. 나 싸울 생각 없다고. ユンギはいいゴルジェの存在を 내가 싸우면 너 죽는다. 아이 진짜. 저랑 이겸이는 싸우려던 게 아니었어요. 그냥 선배님도 주먹 쓰기 좋아하는 양아치인 줄 알고 죄송합니다. ゴルジェはお前たちと不良たちの何が違うのかと尋ねます。 다르지. 재밌네. 그 나쁜 놈들은 누가 정하는 거야? 난 나쁜 놈이야, 좋은 놈이야? 水のように鋭い質問に 너는 ウィギョムは認知的不協和の状態に陥ります。 주먹 쓰는 놈들은 항상 끝이 좋지 않더라. ミンス兄貴もチャンホ兄貴も泣くほどの 겪어봐야 알지. すごい人生の助言です。 와 씨. 지릴 뻔했네. 이걸 제일 직접 보다니 미쳤다 진짜. そして無名高校 일종의 시범학교인데 청소년 범죄가 하도 넘쳐나니까 소년원에서 감당이 안 된다는 거야. そこで学校と少年院が合わさったようなモデル校を法務部が作ったのです。 너 삼천교육대 알지? 그거랑 똑같다 생각하면 돼. 근데 무명고는 매일매일 싸워야 한대. 싸울 수밖에 없대. ところがゴルジェが別の学校に転校してきたということは 거기 무명고에서 짝 먹고 나왔다는 뜻이야. 거기서 짝 먹으면 전학 갈 수 있거든, 일반고로. 그래서 맨날 전학 갈려고 그렇게 피 터지게 싸우는 거야. Understand? その時ゴルジェが通り過ぎナム・スンシクの仲間たちが後を追います。 뭔 상황이냐 이게? 実はゴルジェは怖くて避けているわけではありません。無名高校出身者は外で戦うとまたあの地獄のような無名高校に戻されるか少年院へ行くことになるからです。 기다리고 있었냐? 꽃같이 봐야겠냐. 멋지네. 학교에서 없는 듯 지낼게. 그러니 이집에서 그만하자. 근데 이미 늦었다. 이건 내 자존심이 달린 거라서. スンシクは無名高校のトップゴルジェの恐ろしさをまだ知りませんでした。うわ、これはなんだ。正確に急所だけを軽くついたゴルジェ。特殊武術家ムサトみたいです。 더 들어오면 죽는다. 졸라 멋있. その時ホ・ソンウクが飛びかかります。 그만하자. やめるには最後のプライドが邪魔をししばらくしてユンギがゴルジェを訪ねてきました。 선배님! 와 진짜 전설 맞네요. 예? 実はユンギがついてきたのには別の理由がありました。 아 근데 선배님은 사고 치면 안 되는 분이신데 제가 찍어줬는데. そうして自分が助けを求める時に 딱 한 번만 도와주시면 안 될까요? 예? 지금 협박하는 거냐? 아니요 협상. 딱 한 번만. 예? 一方ゴルジェの言葉が気にかかるウィギョム。 그 나쁜 놈들 누가 정하는 거지? 난 나쁜 놈이야 좋은 놈이야? 중간고사도 엉망으로 보고 학원에 전화해보니까 뭐? 遅刻に欠席まで 대답 안 해? ウィギョムの母は父とは違いました。長男の迷いを見て見ぬふりしたという罪悪感とウィギョムまでダメになるのではないかという不安がさらに大きくなっていき 당신 교육 방식 때문에 애가 더 잘못되고 있다고 지금. もうウィギョムもこのストレスを暴力でしか解消できないところまで来ていました。 네가 나한테 돈 빌려준다 했잖아. 했어 안 했어? 一方ここはユンギの復讐4人組の2人目の標的イ・ギユン。 그 약한 애들 좀 그만 괴롭히시고 우리야 재밌게 놀아줄게. イ・ギユンはただの不良で喧嘩の実力はそれほどありませんでした。 찍어야 돼. 女子生徒たちは逃げ出しその時でした。イ・ギユンが武器で卑怯に襲いかかるとウィギョムはまた興奮状態に入り暴力のドーパミンが爆発します。ところがウィギョムはだんだん一線を越え始めます。 그만하라고 좀. なんとか理性を取り戻したウィギョム。 그래도 우린 얘네들이랑 달라야 하잖아. 다르지. 우리는 나쁜 새끼들만 때리는 거니까. 正義という催眠にかかり危険になっていくウィギョム。 왜? ゴルジェの言葉は正しかったのです。 위험해 보이더라. 너도 알지? しかしユンギは復讐のためにこの危険を見ないふりします。 야, 의경아 잠시만 나 전화 좀 바꿀게. 지성이가요? 네. 의경아 얼른 나 이제 가봐야 될 때가 있어가지고 빨리 가자. 두 놈 남았어, 두 놈.
しかしユンギはさらに復讐への決意を固めます。 이 새끼들 가만 안 둘 거야. 一方ウィギョムの父キム・ソクテは 인부들이 와서 저 방 치울 거야. 長男スギョムの痕跡を全て消そうとします。 의겸이가 저 방 때문에 집중을 못하는 것 같아. 認めたくなかったのでしょう。全ての原因が結局自分自身にあるということを。 우리 そして自分を許し 충분히 고통받았어. 癒されようとしているのです。 의겸이가 요즘 달라진 거 알고 있어? 그게 무슨 소리야? 成績はナノ単位でチェックするくせに 당신 눈엔 그런 건 안 보이지? 성적 외에는 아무것도 안 보이잖아. 집중 안 할래? ウィギョムが今経験していることを同じように経験していたスギョム。祖父の人脈で病院に医療機器を納品し成功しましたが 넌 절대로 아빠처럼 무시받으면서 살면 안 돼. 自分が受けた侮辱とひどい劣等感を克服するため 아빠 이해하지? 네. 子供たちを利用する怪物のような父親だったのです。 사랑한다. その後こうして地獄のように手に入れたスギョムの偉大合格。 나 형이 진짜 자랑스러워. 의겸이도 스트레스를 받아서 싸움을 하고 있다고. ちょうどウィギョムが入ってきます。 너 그 카세트 갖고. 왜요? 다 고장난 거 들고 다니면서 뭐 하는 짓이야? 아빠, 형이 이걸 왜 좋아했는지 그 아시긴 하세요? 아빠가 없는 세상으로 들어갈 수가 있어. 그동안 미안했어. これがスギョムの最後の姿でした。 그렇게 나약해 빠졌으니까 그렇게 됐지. 그걸 못 참고 그걸 못 버티고 아빠가 죽였잖아요. 의겸아. 엄마도 똑같아요. 나 학교 그만두면 안 될까요? 무슨 소리야? 너무 힘들어요. 엄마가 오늘 일이 산더미야. 이거 오늘까지 마무리해야 되거든. 翌日ウィギョムの最初の飛行よりはるかに大きく速くなった飛行機。今では片翼が壊れて墜落していきます。果たしてこの暴走する飛行を止められるのでしょうか。テナム高校2年ピードイル4人のうち3人目の標的。 지금 저 안에 있어. 아이고 여기 다들 모여 있었네. しかし今回は罠でした。 남엽이 제끼고 기훈이 제끼고 뭐 이제는 내 차례야? 누구냐 니들? ハイスクールヒーローズ。隠れていた仲間たちまで現れ数の上であまりにも不利になりました。 쫄았냐? 내가? それでも行くぞ。ところがその時ここはイ・ギウンを片付けた時に負傷した腕。この時から連中は道具を手にして襲いかかり 정리하자. 結局ハイスクールヒーローズは押され始めついに捕まってしまいます。そして正体を知られてしまいます。 깡유? 나 이씨. 우리한테 복수하는 거야? 아 지성이 새끼 때문에? 얘 뭐냐? 야 넌 뭐냐? 하이스쿨 슈퍼히어로다 이 새끼야.ユンギとウィギョムはかろうじて2階からの脱出に成功しますが P、ドイルとその仲間たちが必死に追ってきます。ところがその時配達のアルバイトをしていたスンジュンがウィギョムを見つけます。 도와달라 해봐. 앞으로 가봐. 가. ちょうどスンジュンが助けてくれたおかげで大きな危機を脱することができました。 가라. 난 알바 중이야. 미안하다. かつてウィギョムを攻撃したこのバイクが今日だけは 오늘은 널 구했다. 이제 너한테 빚 없어. 나 배달해야 돼. 고맙다. 유겸아, ユンギは全てを話す決心をします。 나 할 말 있어. 네 복수? 넌 내가 아까 그걸 보고도 모를 거라고 생각했냐? 야 김성준 부탁 하나만 하자. 나 오늘 좀 재워줘. 나 이 꼴로 집 들어가면 난리 나. しかしウィギョムを連れてきた場所はスンジュンが汗を流すボクシングジムでした。 너 복싱 잘했나 보다? 実はスンジュンは中学時代ボクシングでトップを取ったエリート選手でした。だからこそスンジュンはウィギョムが哀れに見えたのでしょう。 쌈박질하지 말고 용기 그런 애랑 어울리지 마. 예전처럼 헤드폰 쓰고 공부나 해 임마. 학교 다니면서 싸움 한 번도 안 해보고 졸업하는 애 졸라 많다. その時家から電話がかかってきます。 친구 집에서 자고 갈게요. 백사장님, 예. 오늘 저희 아이가 늦을 것 같습니다. 全校1位だったウィギョムは今では塾も家庭教師もせず喧嘩という間違った方法を通して少しずつ父の支配から抜け出していました。チェ・ギスはあらゆる悪事の根源であり 깡윤?
自民中学4人組の頂点でした。 야, 너 누구냐? 하이스쿨 슈퍼 히어로다 이 새끼야. 아유 비용신들 진짜. 야 인사해. 내 중학교 때 애들. 병신 마냥 어디 가서 처맞고 와가지고 지금 기수한테 이르러 온 거야? ギスはここでも頂点で、その残忍さに仲間たちでさえ恐れていました。 그래서 어떻게 해줘? 팔? 다리? 알아서 해줘. 내일 갈게. 근데 해봐. 指一本動かすだけで動くキム・ナムヒョプ。 꼭 이럴 때만 나 찾고. 나 많이 서운해. 이번에는 용돈 좀 많이 줘. 어? 翌日一人でヨンソン高校を訪れたチェ・ギス。 진짜 몰라? 응? 2022年ヨンソン高校の通学路で来るなりバンド部に入って誰彼構わず殴っていたやつだ。 너 뭐냐? 너 깡년 아냐? 最近苦難の時期を過ごしているナム・スンシク。 강의 좀 내려와라. 내가 공짜로? 아니 뭐 얼마면 돼? 5만 원. 5만 원치 한 맞자. 2連敗はしたものの柔術のナム・スンシクは決して簡単な相手ではありません。しかし嫌な予感がします。 아, 그럼 내가 간다? 뭐야? 끝이야? 끝났어? その時 뭐야? 야, 아프다. 아이씨, 아프다. 내가 아프다고 했지. 아프다고. そしてこの残酷な男に慈悲などありませんでした。 아파? 이렇게 하면 아프구나. 야, 가윤기. 필시가 발렸다. ついにユンギは不祥大天の敵チェ・ギスと出会うことになります。 오랜만. 니 뭐냐? 하이스쿨 슈퍼히어로. 이거 뭐야? 컨셉? 말 맞네. その時ユンギはこれは自分の問題だと言い、 넌 빠져있어. 이건 내 일이야. 야, 최기수. 넌 나랑 싸워야지. 왜? 아, 뭐 유치하게 복수 이런 거야? そしてユンギの胸に深い傷として残っているあの時。 오늘은 도망 안 가? 보내줄 때 가야지. 2年前学校の不良チェ・ギスと3人組はユンギとジソンを屋上に呼び出し、思うように従わない2人を締め上げ始めました。 너 수금한 거 내놔봐. 빨리. 24,000원? 귀엽네. ユンギは実は自分の小遣いを差し出していました。 네 돈 아니야? 아닙니다. 殴られるのも友達の金を奪うのも嫌だったのです。だから彼は嘘をつきます。 야, 너는? 전 삥 뜯은 게 없는데요. しかしジニョンはその嘘さえつきたくありませんでした。 야, 너 깡 좋다. その時チェ・ギスが友達を置いていけと言い、 보내줄 테니까 가라고. ユンギは迷います。 아 빨리 꺼져. 괜찮아. 가. そうして友達を置き去りにして背を向けてしまったユンギ。この時ジニョンはどんな気持ちだったのでしょうか。 진짜 가네? こうして地獄から抜け出したと思いましたが、実は友達を見捨てた記憶こそがもっと大きな地獄だったのです。 너는 도망 안 가? 보내줄 때 가야지. もう言葉は必要ありませんでした。 その時でした。スンシクに受けたダメージが残っているのか、チェ・ギスの脚がうずきます。 우리 이렇게 재밌게 많이 놀았잖아. 어? 아, 재미없다. 確かにギスの相手にはならず、もてあそばれていたその時。 야! 슈퍼히어로, 너 왜 우리 애들 패고 다니냐? 제가 뭐 집 복수하는 거라도 도와달래? 너 오늘 그것 때문에 병신 되는 거야. 알아? チェ・ギスは卑劣な言葉でウィギョムを揺さぶります。 저 새끼 아무것도 모르네. 어? ギスは相手を怒らせたり、 너 양심이 너무 없는 거 아니냐? 隠された悪い心を引きずり出すのを楽しむ男です。 나는 너희 사정 관심 없고 네가 기분 나쁘게 생겨서. ナムヒョプのムエタイで始めます。 追い込まれたウィギョムはとっさの起点で主呪文を応用し一発を食らわせます。今度はスンジュンのボクシングで 야, 재밌네. 어? 이제 내 차례지. 腕が骨折しました。
凄まじい痛みが全身に広がります。そしてチェギスは怪我をした腕だけを攻撃します。 내가 풀어줬다. 윤기は恐怖にすくみ助けることさえできませんでした。 너 때문에 오늘 친구하나 병신 되는 거야. ところがその時、最強のヴィランチェ・ギスを止められる人物、そうです、男の中の男イ・ゴルジェ。この男しかいません。チェ・ギスもイ・ゴルジェを知っており、 오랜만이다. 少し怯えている様子です。 그만하라고. 그만하면 됐다. 怯えを見せない相手。 내가 그렇게 못하겠다면 このシリーズ全体でも最高の名台詞です。 그렇게 하도록 만들어야지. 야 슈퍼히어로! 내가 가지러 와라. 実はゴルジェは 강윤기 선배님, 제가 딱 한 번만 도움이 필요할 때 딱 한 번만 도와주시면 안 될까요? 예? 이제 더 이상 귀찮게 하지 말고. ここへ来る前にユンギがあらかじめゴルジェに頼んでいたのです。ウィギョムの意識はだんだん薄れていき、兄の最後の姿が見えてきます。ところが 또 너냐? 괜찮아? 누구야? 내가 다 콩밥 먹여버릴 테니까. 어? 누구야? 김남엽이 보냈어요. 남예비가 왜? 그래도 아빠가 납품하시는 병원의 의사 아들인데 콩밥 먹을 수 있으시겠어요? もう父への恐怖は消え、代わりに恨みと喧嘩への渇きがさらに大きくなっていくウィギョム。 너 나한테 안 미안하냐? 미안해. 난 진짜 니들 사정 관심 없고 그리고 그 새끼가 워크맨 찾으러 오라잖아. 안 돼, 걔한테는 안 돼. 그만하자 우리. 강윤기, 뭐 이렇게 되니까 속이 시원해? ユンギは病院に横たわるジニョンの復讐のために 네가 그러고도 친구냐? ウィギョムを利用し、そのウィギョムが今病院に横たわっています。一方イー・ゴルジェはウィギョムとユンギを助けたことでチェ・ギスの標的になってしまいます。 야 번거지! 답을 안 해, 이씨. 야? ゴルジェはひとまず戦いを避けようとしましたが、至る所で仲間たちが待ち構えており、そして今度はチェ・ギスの不良メインメンバーたち。 안녕. その時イー・ゴルジェのバケット棒が外れ肩が骨折しました。ここから脱出しようとした瞬間、チェ・ギスが攻撃してきました。 야, 졸라 세네. 그걸 다 제끼고 온 거야? そして再び集まってくる仲間たち。 지금부터 너랑 나랑만 붙는 거야. イー・ゴルジェは果たしてチェ・ギスの罠から抜け出せるのでしょうか。過去無名高校で7人の猛者の中でも圧倒的な存在だったローマンファイターイー・ゴルジェ。あの地獄のような場所へ戻ることも逃げ続けることもできない状況に追い込まれた彼は戦わないと決意しますが、状況はどんどん別の方向へ流れていきます。しかしギスは飛びかかるなり卑怯な手を使い、彼の負傷している肩の関節をシットに狙いました。それでもイー・ゴルジェはすぐに反撃し、ギスの頭を締め上げ、彼の力をほとんど奪ってしまいます。ところがこの男は突然力を振り絞り、イー・ゴルジェを逆に投げ倒しました。その一方でウィギョムは母親と暮らすため家を出ていました。
괜찮지 그럼. 엄마가 아들이랑 있겠다는데. 이제 엄마는 우리 의겸이만 생각할 거야. 母親は優しく、これからは母さんだけがあなたを気にかけるから。 우리 의겸이가 자주 웃었으면 좋겠어. 네가 정말로 하고 싶은 걸 찾고 그걸 하면서. 네. 一方、キム・ソクテが家に戻ると、そこはもぬけの殻でした。イーゴルジェがギスに倒されたと知ると、ユンギは先輩の元を訪ねました。 폭력은 행사한 그 크기만큼 다시 돌아오는 거야. 내가 이만큼 폭력을 해왔다는 거고 아직도 더 남아있을지도 모르지. その言葉によって、ユンギは自分がウィギョムにもたらした結果について考え始めました。母親のそばでウィギョムは気遣われ癒されていきました。 그 친구한테 전화해봤어? 아직이요. 주말에 불러서 같이 밥 먹을까? 네. 頭の中には二人の記憶だけが浮かんでいました。 싸움 졸라 잘하는 놈이야. 내일 어떻게 싸울 거야? We are 하이스쿨 슈퍼 히어로즈의 첫 데뷔 성공을 축하한다. ユンギはもし自分がウィギョムをこの道へ追い込む一員になったのなら自分で解決しなければならないと悟りました。そのため彼はウィギョムの音楽プレイヤーを取り返すためギスの元へ向かいました。 내 친구 워크맨 돌려줘. 이거? 고장난 건 알고 있냐? 그러니까 돌려줘. 싫은데 어떡하니? 힘으로 뺏어야지. ギスはユンギが自分を倒せたらその品を返すと言いました。 해봐. 발 좀 쓰네. 어? 해봐. 씨. 옛날 생각 좀 나게 해줄게. 어? 또 도망가려고? 가. その同じ頃、ウィギョムと母親が帰ってくると、祖父が警察を呼んでいたことに気づきました。 의겸이, 짐 챙겨라. 지금 이게 무슨 짓이에요? 정신이 온전치 않습니다. 강박장애가 나아지질 않고. 우리 엄마 아무 문제 없어요, 할아버지. 엄마 괜찮아? 뭐 하고 있습니까? 빨리 이송해 주세요. 예. 하지 마세요. 우리 다시 너 금방 데리러 올 테니까. その光景を見て、ウィギョムは本当に治療が必要なのは父親の方なのかもしれないと、より強く悟りました。 네 엄마도 다시 나아질 거야. 아니야, 지금 갈게. 이 밤중에 누구냐? 친구야. ウィギョムはすぐに車を降り、友人に会うため走り出しました。 윤기야. 미안하다 김혜겸. 너 유학 간다면서 진심으로 사과하고 싶었어. 받아. 간다. 건강하고. 워크맨 내가 좀 고쳤다. 갈게. 修理されたイヤホンをつけた後、ウィギョムはついに兄がかつて言っていた言葉の意味を理解しました。すべてを心で聞け。そうして初めて自分が生きているのだと感じられるのだと。すべてを終わらせるため、ウィギョムは早朝からギスの学校へ行き、彼を待ち構えていました。 슈퍼히어로 가자. 가긴 어딜 가? 학생이 학교에 있어야지. 개풀리네 진짜. 이렇게 싸우니까 우리 둘 다 그냥 고장난 쓰레기라고. 웃기지 마. 내가
나랑 왜 똑같다?ギスが地面に倒れると、ウィギョムは止まりませんでした。彼の目には、ギスが自分の首を絞めた兄へと姿を変え、次に成績のことで自分を追い詰めることしか知らない父親へと変わり、最後には自分自身へと変わっていきました。ウィギョムは自分もまた自分自身を憎んでいるのだと気づきました。兄のイヤホンをつけると、ウィギョムは自分だけの世界に沈み込むようにギスにとどめを刺そうとしました。ユンギとキム・ソクテが止めに駆けつけましたが、父親は自分の息子が自分の軽蔑してきたチンピラたちと同じ姿になっているのを見て大きなショックを受けました。その時、ウィギョムにはもう何の未練もありませんでした。彼は自由に生き、自分の思うままに行動したいと思っていました。だから、自分自身の自由への飛行を刻みつけました。彼は微笑みながら父に、なぜ自分がこんな風になったのか聞かないで、と言いました。事件の後、ウィギョムは謎めいたムミョン高校へ送られました。そこは、イーゴルジェがかつて通い、そして去った場所でした。保護者の前で、ここの教師は礼儀正しく振る舞い、ウィギョムのことをしっかり面倒を見ると約束しました。しかし、学校に一歩入った瞬間、彼はすぐに本性を現し、獣のように生徒を殴りつけました。ウィギョムは孤独な道を歩むことになると思われましたが、ユンギが突然現れました。彼ももっと強くなりたいと思い、ウィギョムと一緒にムミョンへ行くことを決めたのです。この学校には、名声もなく、教科書もなく、あるのは殴り合いだけでした。最強のトップ10だけがここを出ることができます。ウィギョムとユンギは全てに耐え、何度も痛めつけられながら、最強の10人の一人になるまで這い上がり、この場所で人生をやり直すことを決意しました。映画はここで終わります。